綺麗なんか。あ、エプロンあるよ、エプロン。エプロン。そう、ゆるキャンの。あ、いいやん。ゆるキャンのエプロン。かっこよくない？かっこよすぎへん。かっこいい。なんとなし。そう、かっこいいんだけど。めっちゃいいやん。あ、これ何回？これ撮ってるの？うん、もう撮ってる。撮られてる。どうも、テングマンと申します。どうも、TJ キャンプで。どうも、テングマンです。やべ、鼻折れる。鼻折れんように気をつけなんか。いや、でもオタクこんなにね。あ、テンション高くないか。盛り上がらへんもんね。あ、そうか。盛り上がらへん。どうも、テングマンと申します。あ、そんな感じ。どうも、TJ キャンプ。今日はあのね、かぶっちゃったね。かぶってる、かぶってる。いいですよ、あのTG氏に、TG 氏、チェング氏にお任せしますので、まあおたけさんに集まってキャンプしてみようということで今日集まったんですけども、はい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 、そういうことで、ということでこんな感じで始まりましたファイティアオチャンネル。よろしくお願いします。初めてのお願いします。初めての。ゴルキャンです。あ、本当に？あ、そうなの。初めて。いいの、こんな感じで。全然黄色が黄色でよかったのかって。そうそうそう、いや、もうよかった。うん、もう楽しいもん。まあ、まあ、見ていただいて。ピントはちょっとポケポケ気味に。もうね、楽しみましょう。楽しみましょう。とりあえずベイブレードします。じゃあベイブレードやっていきます。ベイブレード大会。ベイブレード大会。オタクのキャンプといえばベイブレード。ベイブレード。この中身は大人の力。大人の力がふんだんに。ダラーンって。これは何ですか。これは一体何なんでしょう。おもちゃ系 YouTuber の方からじきじきに作ってもらった。やばい。これ激強ベイ。激強ベイ。これチートですね、要するに。チート。チートです、ね、いや、今までチート。やばい。これこそ大人の力じゃないですか。すごい。オリジナルベイや。これで負けたら。これで、じゃあ貴重品や。オリジナルベイ。2人対俺でいい。俺のオリジナルベイはね、もう負けへんで。負けへんで。オッケー。うぃ。Ha ha ha!
や、ごめん。すいません。タオルもゆるキャン。ゆるキャンよ。タオルもじゃん。タオルもい。これ取らな。ほんまや。ジンパパからも。そうなん。めっちゃもらう。すごい。すごい。いやー、オタクのつながりってやっぱいいですね。オタクはミス。そう。オタクやっぱりね、横のつながり強いもん。縦じゃないからね。縦じゃない。縦社会じゃない。縦ではなくて。そうそうそう。もう横に。特にこの間知ったおたけむずいな言ってたおたけちゃんバカにしたいじゃない絶対極めた者たちだからそうそうそう深いそうそう尊敬するべき存在極めし者たちだそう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 チンコのちょっと第一歩欲望の踏み出した今日踏み出しました次は何をやりますかダンスどうでしたかうん。ええ。一面が出た。一面。むずいよね。最後にみたいな言ってた。いやさ、テンポが取れない。そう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 。あのね、まここはあの後日談として終わった後に使ってほしいんだけど、あのここは簡単なのよ。ここでずっとここで行きたい。そう。と思ったら、こっからこれに入れないのよ。なんか。そう。なんかテンポに入れないの。横から、そう、横からなんかこれに行けないのよ。なんか。で、こっからなんかこの。もうこれはもうなくなるちゃうみたいな。そうそうそう。なんだなんだ。そうそう、そんな感じ。よし。おお。ファイヤー。それって猫店長のやつ。そう。え？あ、そうそうそう。猫店長の。タケミトングで。ねえ。めっちゃいい。これも？そう。あれ、バーゴの次欲しいキャンプギア。あ次、私何やったかな。なんか欲しかってん。何やったかな。どんな。ママ春だ。
タラスブルバ。タラスブルバや。あなたのお菓子入ってる。概要欄にキャタピラのベイビーっていうやつ、もうそろそろ焼けそうな感じですか。うん、もう焼いていこうかなと。はい、どうぞ。いやぜひこれパイキャオさんの見た後これ見てほしいぐらいだね。いい雰囲気だ。自分で火つける方法教えて。道具ないように難しい。これだけを使う。逆に新しいかもしれない。YouTuber を取材しに行くみたいな。新しいわ。ビラーンってなったけど、なんとか帰りましたね。帰りましたよ。いい SNS。うん、すごいゴールデンレトリバーが泳いでる、うん、ダイブしてた。出来上がったので関西の味を分かってもらおうと思います。テングマンさんに渡してきます。暗っ。テングマン、テングマン暗っ。これいつも暗いからさ。お箸ある？お箸ある。お箸持ってる？お箸あるよ。マヨネーズもあるけど、いる？いる。あ、いる。マヨネーズかけてきてね。ありがとう。どうぞ。お好み焼き。タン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 。めちゃくちゃ立派じゃない？関西のお宅が作った。関西のお宅が作ったお好み焼きが東北のお宅が。お宅が東北のお宅が。果たして食する。果たして口に合うのかどうか。合うのか。ドキドキします。いざ。実食。ちょ実食。うまい。早っ。今がポンスの速さがもう半端ない、うんうん、でもなんか今そのノリだったよね、うん、実食のノリがもう実食、うんうん、その時点で宮川大輔でできたもん俺。わーいもう山彦使わなあかんや、うん、美味しいよ。よかった。よかったですね。あ、ふーちゃんのできてるで。食べた？できてる。じゃあゆっくり食べてください。ありがとうございます。ゆっくりね。ゆっくりいただきます。長じゃあ次は愛知のおたきキャンパー TJ さんに味わっていただこうと思います。焼いたのはパパと。お腹いっぱいかな、もしかして。わかんないですけど。ありがとうございます。
お肉焼いてくるから。ありがとうございます。お腹いっぱいかな。全然食べてない。ありがとうございます。はい、ごちそうさまです。食べてください。めっちゃ上手。いやもううちまだご飯も炊けてないです。もうちょっとしたら、もうちょっとしたら始まります。始まっちゃいます、配信が。お願いします。食べ終わった、ほら。本当だ、もう37分だ。そう。まあ、ゴロやったら、8時ゴロって言ってるから。オタクキャンパー。という。手ですね。手で。今日は。集まりましたけども。いろいろやったね、今日は。よかった、いろいろね、疲れた。もうその様子はもう後日アップする、さっき上げたさ、やったやつ紹介してお楽しみください。あ、もっと動いてんだと思います。のかりさん、のかりさん来てます。のかりさん、のかりさん、お疲れ様です。お疲れ様です。仕事終わらせて来てくれましたね。そしてあの私の長野の友達ののりこっていう、のりこさん、朝はありがとうございます。美味しいパンいっぱいありがとうございます。それ寄ってからそう登場早々こけてたもんね。こけた、私の打ったペグにこけてしまった。申し訳ない、計算通り、いや計算通りの角度だったかな。撮ってたらやばいし、撮影しカメラがね。誰にも気づかれない。今はさーっと行こうかなと思ったら絶対気づく。何がおかしゃーって。乾杯。乾杯。できた。え？聞いてないよ。二人だけ。二人だけ？二人も。すごいな、二人同時に愛せるタイプ。小学6年生とテングマン。え？かわいい。うまい、今のは。今のうまくない。かわいい。今のはうまかったわ。あそこ。PG さんの。ね。名前を覚えてる？うん。ほんまや、一番いいな。